さあ、マサチャンネル始まりましたね。梅雨明けましたよ、ようやく。やっとね、あの雨の季節から脱却したんで。雨の日はね、汚れるんですよ、車が。ね、梅雨も明けたということでね、自分でね、ちょっと車を洗おうと思ってるんですよ、今日。で、今日はね、強力な助っ人を、はい、昔は自分で洗ってたけど、俺ももう大人になってくるとね、ちょっと自分で動くのが嫌になってくる。強力な後輩をちょっと呼んだんで、はい、どうぞ。よろしくお願いします。ラープホーク。弱いなぁ。弱いなぁ。ラブホークリョウくんです。よろしくお願いします。はい、はい、お願いします。今ね、プロレスラーのリョウくん、相田がリョウでいいの？相田がリョウ、はい、まあ、リキに変わったんですよ、プロレスで。プロレスに変わった。はい、ちょっと紛らわしいんだよな。紛らわしいっすよ。、はい、確かに。なんて呼べばいいの？リョウ、リキ、リョウ、リョウで、リョウ、大丈夫です。リョウで、はい、はい、今日はあの、リョウにはですね、ちょっと俺の車、はい、これ、洗車してほしいんですよ。任せてください。洗車とかできる？洗車できます。はい、できる？よくやってました、本当？はい、手洗いで。俺以外に洗車得意だよ。なるほど。ガソリンスタンドでバイトしてたこともあるし。あ、本当ですか？うん。じゃあ、そのお手並みもちょっと、はい、普通に下手な洗車屋さんより俺の方がうまいくらい。いや、本当に。じゃあ俺流でやっていくよ。じゃあ、りょう、まずはい、これ洗車のね、はい、カーシャンプーちょっと作ってもらっていい？これちょっと出して、これ多分、はい、出して こんな入れていいですか？すごい、入れすぎじゃないか。入れすぎですか？いや、今の多分そんないらないと思うよ。多分ちょっとでいいんだと思うよ。人間の顔と一緒で、はい、泡で洗うから。ああ、摩擦を起こしちゃいけないですよね。もう泡でこうね、優しくなぞるように洗っていくわけですよ、洗車っていうのは。ちょうど良かったですね、洗剤の量。で、これいきなり洗っちゃダメだから、一回水で、まずボディをね、ちょっとこう濡らしてあげないといけませんから。これ濡らさないと傷ついちゃうから、まずバーッとね、全体濡らしていきます。なるほど。スポンジでちょっと洗ってってもらっていいですか？はい、じゃあ自分の家のね、赤ん坊を洗うように優しくちょっと、はい、いいですか？泡をしっかり、はい、つけて、つけて。いや、でもこれホイール洗ったやつでボディ洗うと絶対傷つくから。はい、じゃあ分けた方がいいですよね、これ。あ、そうだよ。そうですよね。そうだよ。それを同じもん洗っちゃ絶対ダメだから。はい、これこう、はい、ちょっと、じゃあ、りょう、これ持ってたら、これ当たったらボディ傷つくから。ダメだよ。すいません。それ基本でしょ。すいません。屋根からですよね、上から。屋根、そうね、上からね、屋根汚れてるからね。はい、顔を洗うようにこう、泡でね。はい、泡で。ゴシゴシこすっちゃダメだよ、力で。はい、泡つけて、もう一回、はい、しっかり。なんか意外と相高さん、あれかもしれないです。ん？洗車。なんですか？頼りない。セーターないから。これ上はね、ちょっと洗ったら先にちょっと流しちゃいます。これね、丸くね。これ柔らかいね、泡が。これ柔らかいですね。柔らかい。めちゃくちゃ柔らかい。すごい、なんか洗いやすいですね。うん、それ以上上がらないから。上がんないですか？壊すなよ。それ以上上げちゃダメだよ。あ、でもお前、なんでやがって。おい、壊すなよ。それ以上上がんないの、これ。上がんないですか？上がんないの。高級車触ったことないんです。今壊そうとしたよね。これめちゃくちゃ柔らかいな。でも本当にすごい、なんか滑らかです ね。自分に洗車するのいつぶりとかですか？いつぶりだろうね、2、3年ぶりぐらい。でもいつも土日は本当にね、俺車の掃除ばっかしたの、選手の頃から。タイヤやろ、タイヤ。おしゃれは足元からというように、やっぱね、タイヤが綺麗だと車めちゃくちゃ綺麗に見えるんだよね。なるほど。靴が汚いと人間性出るって言いますよ。あ、そうなのよ、やっぱね。
これ意外とこれ細かいところちょっとなかなか面倒くさいなこれこれこれね、まあ、こっちの方が多分綺麗なんじゃないかな。なかなかさすがにこれ機械洗車じゃやっぱこういうとこまでできないもん。そうですね、うん、まあこんなもんでいいか。結構汚いね。結構黒くなりましたね、はい、うん、結構汚れ出てますね、はい、結構汚れてるよ。まあこんなもんでいいか、うん、あと反対だね。はい、綺麗になったね。ピカピカですね。ね、あと拭いてもう終わりじゃない。もうそうです ね、終わりですね。拭き上げで、うん、マサさん、はい、ちょっと今日、はい、例のやつでして、例のやつ、はい、例のやつ好きだねあなた、はい、この洗車後にちょっとぴったりのやつ今日持ってきてるので、うん、ちょっとこれどうですか。なんすかこれ、はい、レインドロップトルネードボルテックスっていう、はい、レインドロップトルネードボルテックス、はい、なんですかこれ。これあのコーティングあるじゃないですか、うん、が家で簡単にできちゃう代物なんですね。これコーティングできるの自分で。はい、そう、そう、コーティング、いや洗車はだいたい家でできるじゃん、やるけどさすがにコーティングはしたことないね。ちょっとやってみますか。うん、ほんとできるのコーティング。いつもマサさん、はい、コーティングは業者ですか。いや普通そうでしょコーティングできないでしょ。え、これを拭いていけばいいわけ。はい、はい、おお、トルネードのように。すごいすごい。ちょっと待って、こう出んのね。ちょっとトルネードのように、ほらトルネード、すごい。こうね、これがコーティング剤なわけね。こう拭いて、こうじゃあこれ全体にこう、これガラスもいけちゃうわけですね。これガラスもコーティングする。拭き上げるとピカピカですね。どれ光ってます。どれかなり綺麗じゃないのこれ。めちゃくちゃ綺麗ですね。ね、手映ってますもん。すげえ綺麗じゃんこれこれちょっと洗車楽しいな。洗車楽しいですね。楽しいよね。なんかこう家でこんなに車が綺麗になるってちょっと嬉しいなこれ。ちょっと心も洗われる感じありますよ、ね、なんか。これガラスがコーティングされるってどうなんだろうね。まとめていけちゃうのすごい。あ、そうですね。ガラスも時間かけ発水するように。あ、撥水。なるほど。5ヶ月持つんですかこれ。すごい。1回で。なんか今洗車終わり流れでこうバーッとなんかもうやっちゃってるぐらいの。いや簡単。ですよね。だけどツルツルしてるよね。いやなんかそうですね。すごいツルツルしてるよね。すごい。ホイールはクロスにつけて拭くんだって。ホイールピカピカになる。超綺麗じゃん。超綺麗じゃん。超綺麗じゃん。暑い。汗がやばいねこれ。昔さある番組でさ、この洗車後に冷たい缶ビールを飲みたくて、ビールを芯に冷やしといてって言ったけど冷えてなくて、なんで冷えてないんだっていう話で大喧嘩をしたっていうことを言ったら大炎上したことがあって。停止関白だみたいなことですか。そうめっちゃ大炎上したよ。それ以来自分でビールは冷やすようにしてる。あとここね、この中、ほら見て水溜まってるでしょ。ポトポトしてこれ、ここちゃんと拭き取んないと。まあダメなの。なぜストライダーがあるのかわかんないけど。あ、いる？え、くれるんですか俺。あ、いいよ。え、本当ですか？怒るかなやと。
え、もう大丈夫ですか、これ大丈夫、はい、やった、ありがとうございます。もう卒業だから、わかりました、今回のギャラです。息子がもうちょっと大きくなった、それそれ今回のギャラしたら炎上するぞ。ちゃんとしてますから。やった、こんな感じでいいんじゃないですか。どうすか、トルネードで超綺麗になったんじゃない。めちゃくちゃ綺麗になりましたね、ピカピカに、眩しくなって全然違う、ちょっとね貴重面なところが。こういうの気になるでしょ。やっぱ結構ツルツルよ、うん、おー、ツルツルしてるね、すごい、もう力いらないですね、本当に。なんか見た、今ほら落ちてったよ、ほら。ちょっと実際レインドロップトルネードボルテックスの実力を検証してみようかと、本当に弾くのかとね、やってみますかね。このくらい、本当大丈夫、いきますよ。おおおお、すごい、かなりすごい、まるでナイアガラの滝のようじゃない。同じこと思いますね。めちゃくちゃ水が、すごいす、ね、弾いてる。おおおおお、すごいっす、すごいじゃん、すごい。これ雨降ってもね、こういう感じで落ちていくわけでしょ。水垢にならないですよね、うん、弾いて。あとはまあなんかちょっと吹けばもうまた綺麗なんじゃない、これ。いや、吹かないと、すいません。吹かないと。これね、あ、これ雨降ってきたよ。これワイパーがないと見えないかもと思いきや、ほら、おお、いや、表現して、この感じを。この感じですか。うん、そう、プロレス技に例えると、プロレス、完全に雨のドロップダウンですね。どういうこと、雨のドロップダウン。どういう技。あ、なんかこうもう下にもとにかくバーン、もう叩きつけるの。ダメだね。ダメだね。相変わらずアドリブに弱いから。すごいね、本当に。めちゃくちゃなんか見てるこっちが気持ちいいよ、これ。ね。すごい気持ちいいですね、なんか。これ流血デスマッチでさ、ほら、ここのおでこにさ、こうフォークとか刺した後のブッチャーがさ、おでこから流血してるような感じじゃない、これ。ブッチャーの流血のような。ブッチャーですね、もう。それくらいです。それくらい流れてる、ブッチャーの血めちゃくちゃ流れてるんだから。それくらい水がレイントロップの効果がね、あるという。でこちら詰め替えもかなり簡単らしくって、はい、あ、詰め替え用のボトルがあるわけ、はい、ちょっとお安くなってるってことね。はい、簡単に取れるわけですよ。で取ってこれをまたカチャッとというね、こうやって簡単に付け替えられるというね。はい、これ非常に簡単でしたね。簡単でした ね、すごい。泡もめっちゃ滑らかで、うん、はい、吹き上げの前に吹きかけてそのまま水と一緒に吹くだけですもんね、うん、ツルツルにね、はい、こんな簡単に。りょう、はい、これソフト99レインドロップトルネードボルテックスっていうね、この商品、はい、これ最高じゃない。最高ですね。ね、トルネード、今度使いなよ、トルネードボルテックス。あ、新技、自分の新技でいいですか、うん、トルネードボルテックス、はい、めちゃくちゃプロレスですよ。あ、いいじゃん、トルネードボルテックス、トルネード、あれスポンサーつくかもしれない。トルネードボルテックスお願いします。はい、ということで今日ね、りょうには洗車を手伝ってもらったんで、はい、じゃあお礼に、はい、ランチでもご馳走しようかな。ありがとうございます。はい、じゃあ行きますか。はい、ランチに大盛りで。はい、大盛りでね。はい、じゃあとりあえず綺麗な車でね、また海沿い流しちゃおうかな。実は昨日りょうとはね、静岡までバイクでツーリングしたんで。今日もまた一緒にね。はい、2日連続で。じゃあとりあえずね、行ってみましょう。ちょっと写真撮られるのさ、乗ってんだけど。もう暑いから。昨日もツーリングに続き、はい、今日が2日連チャンというね。2日連チャンで、ありがとうございます。からどんどん気温上がってツーリング辛くなってきますかね。さすがにね、はい、なんか言ってたじゃん、35度を超えるとちょっとバイクあんまよくありませんよみたいな。昨日言ってましたね、はい、昨日もマッコイさんの熱い指導が入ってた。
強めの S 系の強い人にいじられた方が輝くせとにかく恥を捨てる恥ずかしい恥ずかしい恥ずかしいっていう場合じゃない結構むちゃくちゃなことをやる人だからね。そうですね、昔の話聞いてたらね、昔は本当にむちゃくちゃですよね。なんか何て言ったっけ、樹海に何しに行くって言ったっけ。樹海にバーベキューしに行く。樹海にバーベキュー富士の樹海に落ちてる洋服でファッションショーみたいなのやってましたそんなことやってたっすよね。出ました。何だそれ。今じゃ絶対できないっていうね。絶対できないですね。芸能界のそのマサトさんのその芸能界でやっていくって時のケースとかなんかありますか。俺ってやっぱそのさ、はい、別にその芸能界の先輩なんかいないじゃないですか。はい、ああそうですよね。別に個人事務所だし。はい。だけど22くらいの頃にね、はい、浜田さんとねレギュラーの番組やったことがあるんだよ。でそこで浜田さんにちゃんと挨拶はしろよとか、はい、仕事始まる前に撮影の前にたまりっていうなんかみんなが集まる現場が、はい、場所があるわけで、はい、で そこに来いと。あ、なるほど。そこで話をしろと、はい、っていうふうに言われてた。収録の前に。収録の前にそういう場所があるのよ、はい、そこで会話をしろと。なるほど。そこでちょっと交流を深めましたから。 でもさ知らない人ばっかりいるとさそこにいるのって結構大変じゃん、はい、そうですね。大変ですね。でも色っていうわけ。ああなるほど。だなんかそうやってなんか教えてもらって。ああなるほど。挨拶は絶対だね。はい。まあ、格闘技だってプロレスだって全部そうだよね。はい、挨拶できないやつはダメだよね。そうですね。プロレスの業界もやっぱり挨拶はめちゃくちゃしっかりしてますね。人の基本だからね。はい。意外に格闘界できない人多いじゃん。格闘技はどちらかというと。できない人の方が多くないですか。そうでしょ、はい、あれ昔とか、はい、俺とかは、はい、最初に入ったジムでめちゃくちゃ言われたわけよ、はい、最初に入った米倉ジムで、はい、挨拶ね、うん、45になると思うので、ね、面倒くさくて言わないね、はい、あ言わない。若いうちは俺めちゃくちゃ言ったよ。あ俺がシルバーウルフにいる時とか、はい、みんなにさ入ってきて、お前挨拶やり直しするんですか。シルバーウルフの時はね、はい、みんなにさ入ってきて挨拶しないですか。やり直しっつって、俺はやってた。まあでもそういう先輩がいないと閉まんないですよね。うん、だからシルバーフがピリッとしてたもん、はい。やっぱりお二人揃ってたらなんか筋トレの話とか聞いてみたいな。筋トレの話したことないね。あ、確かに。筋トレの話二人でしたことねえな。確かにないですね。量はでかくなりたいんでしょ。そうですね。とにかくでかくごつくなりたいっていう感じですかね。マサトさんは。俺は体重は変えたくない。あ体重を変えずに体つきをこう、はい、ごつくした、ね、ごつくしたやつかなんか二人がモデルというか憧れたみたいな体とかだったりするんですか。漫画とか俳優さんとか映画とか問わずね。憧れた。でも若い頃は20代はやっぱブルース・リーみたいなのかっこいいと思ったけど、今はちょっとあれ細すぎだなと。あそうですね、うん、もっとゴリゴリの方がかっこいいなと思ってザ、ね、やっぱロックとか。ロックは俺からするとでかすぎ。でかすぎますか。ロックはね、ロックみたいになりたいですね。ああ、はい、ロックは、まあ、でかいね。まあ男っぽいよね。そうですね、うん、オスって感じですね、うん、俺はロックまではちょっといかないな。あロックってザ・ロックですか。そうそうです。ドウェイン・ジョンソン。ドウェイン・ジョンソンです。あの人もね、しょっちゅうインスタに上がってるよね。筋トレばっかりインスタで上がってるよね。そうですね。何キロあるのあの人。120-130ありますね。そんな大きい。多分あります、ね、身長も190ぐらい。去年ぐらいは世界で一番稼ぐ俳優だったんじゃない。ああ、なんか そうでしたよね、確か、ね、プロレスはやっぱり強さ以外にも求められるものは多いですね。いやもう同じくらいでしょ、分量半々ぐらいでしょ。半々ぐらいですね、はい、そう思うよ。むしろそっちの方が大事なんじゃないかっていうのもありますよ、うんうん、どう立ち振る舞うかね。そうですね、見せ方。ここに来ると涼しいね。31度に下がったわ。さっきよりだいぶあっち3、あ、ね、やっぱ海沿いは涼しいんだ。暑いですね。暑いこの草暑い中にあれ
ここはでもバイク走ると気持ちいいよね。気持ちいいですね、ここは絶対最高だ。いい景色だな鎌倉。いいですね、綺麗だね。はい、来ました。来ました、材木座。この木こり食堂、はい、今日はここでランチを、はい、はい、行きましょう。暑い、暑いですね。ライジンビーチ、ね、なんですかね、これライジンビーチ。なんだろうね。なんかこの間そういえば佐賀木原さんかなんかこれなんかやってた。ああ、こちら選手呼んでイベントやろうかな。ここで何食うかな。お腹空いて、なんか海来るとやっぱカレーを食べたくなるはい、いい景色だね、これ。いや、最高ですね、ここ。めちゃくちゃいい景色だね。でも、この景色、ここの景色めちゃくちゃいいよ。ここはいいですね。いいね。で、こっち抜けて。ちなみに、これおすすめは何ですか？おすすめはこの、おすすめ全部のせ、切り株定食っていうもので、この、三浦野菜の炊き上げだったり、ミツマグロのレアカツというのも全部おすすめで、いろいろあるんですよ。それが全部一つで、切り株の上に作る。切り株、はい、ぜひこちらが一番おすすめです。じゃあそれでこちらでよろしいですか。はい、二つお一緒でいい。最初の、はい、これじゃあ大盛りで。大盛りで、ありがとうございます。僕も大盛りで。大盛り。このビーフカレーも食べたいんだよな。美味しそうですね。あとビーフカレーも。自分もそれいいっすか。じゃあダブル2つ。ダブルで。あ、じゃあこちらを2つとビーフカレーを2つで。はい、はい、はい、ありがとうございます。僕たちはあの食べ盛りなんで。あの一生懸命車磨いたからお腹空いちゃったんだよなみたいな。やっぱ食べないとね。そうですね。でかくならないですか。でかくならないからね。食べないと。やっぱ男の方が食べないと、はい、食べてトレーニングして脂肪を燃やせばいいんだよ。そうすれば太らないさって。ね、食べる時間ですよね。そうね、あとね、太らない方法はね、人生を楽しむということかな。はい、三定食を2つです。あー、なんか、あー、だめてこういうことね。なんか、これにカレーは俺いけるわ。本当ですか。はい、どうも。はい、どうも。お願いします。なるほど、わんぱくだね、これ。わんぱくな感じだね、これ。結構量ある。これ一人で、まあ、明らかに4人で。まあ、これぐらいいけんじゃないですか。プロレスラーだからね。います。余裕です。ということでね、今日はね、そうすると救急さんでね、車をきれいにしてね、お腹が空いたんでね、海の見えるね、最高の場所で、ちょっと、夜とランチでもしようかなと。ということで、どうでしたか。いやなんか、楽しかったですね。あれ、やばいね。はい。なんつうんだっけ、あの周りは。トルネードボルテックス。今日も見栄えた方がいい。はい。はい。ということで、じゃあご飯食べるんで、今日はこの辺で。また、皆さんもぜひね、よかった。レイントル、トルネードボルテックスね。まあ、お試しください。ということで、さよなら。いただきます。食べよう。